絶対使ってはいけない超必殺技2始めましょうか。大乱闘スマッシュブレード。お久しぶりですね、ランディ君。よし、また一つ新しい技が復活したぞ。相変わらず覚えてんのかな、あの技を。あら、ランディ君じゃない、こんなところで何してるの。幼馴染設定の女まだいたんだ。いや、今新しい必殺技を開発してるんだ。必殺技、世界はこんなにも平和なのに必殺技なんて開発する必要あるの。そうだね、でも絶対師匠に使うなって言われてる奥義がどうにも危なっかしくてね。この前もうたた寝してたらうっかりねことを言って発動しそうになっちゃったし。やっぱまだ覚えてるんだ。だからこうやって次々に新しい技を覚えていけば、そのうち僕の記憶容量がパンクして忘れられるんじゃないかと思ってさ。ふーん、なんか面倒なことになってるわね。封印とかもっと他の方法ないのかしら。ググっても出てこなかったし、ないんじゃないかな。インターネットはあると。そっか、じゃあ私も手伝ってあげる。手伝ってどうやって。私もね、お師匠様に絶対使わないって言われてる禁断の魔法。おい、ちょ待て、今回はもしかしてパーティー全員が覚えてんのか。一人一つずつ何が起こるかわからないけど、もしかしたらなんとかなるかもしれないわ。いや、それ使っちゃっていいの。それに何が起こるかわからないとか怖すぎるんだけど。どうせさ、なんか前回と一緒で使ったら終わるんだろ。大丈夫よ、使うなってことは使えってことだし、もしそうでもないことが起こったらその時はリセットしてやり直せばいいんだし。いや、でもそれやばいよね。あ、ちょ、最高やろ。ああ、なんだこれ、わかんねえ。レレレのレってあれか、レレレのおじさんってこと。え、ちょ、なになに、え。おい。え、あー、そういうことか。このショックで記憶を失った。どう？あー、そういうことね。いきなり試すなや。必殺技が思い出せない？いや、思い出せるけど思い出せないんだ。どうやら必殺技の名前と性能がぐちゃぐちゃに入れ替わっちゃ、おい。さらにカオスな状況になっちゃったじゃないかよ。つまりあなたが必殺技コマンドを選択するとどの技が出るかお楽しみ。必殺技ルーレットってことね。余計なことしてくれたね、このクソ女。あとね、なんかおまけ効果で魔王が復活しちゃったみたい。なんかあんまり嬉しくないおまけだね。おい、お前ら大変だ、魔王が復活したぞ。厳密には魔王のいとこの親戚のお隣さんの弟の知り合いのペットの飼い主らしい。遠いな。それって何神道になるのかしら。ペットとか入ってたから多分関係ないんじゃないかな。血つながってねえだろ。もうリセットしちゃった方がいいんじゃない。まあ俺は魔王とか怖いから裏でこそこそ悪口言うだけで十分だけどな。倒し塾とか言われても俺は絶対行かないからな。てか名前ら知らねえやつだしな、こいつな。じゃあな、アバユー。さて、私も魔王とか別に興味ないし、そろそろ帰ろうね、こいつ。お前が全ての原因なんだけど。おい、何してくれてんだ、あのクソ女よ。あ、動かせるね。なんだこのゼッツカポイントって、絶対使っちゃいけないポイントってこと。まあセーブしよっか、とりあえず。師匠の形見のかかし、思えばかなりぶったたいてきたけど、頑丈なもんだな。師匠さ、ってか幼馴染の女のさ、必殺技もそうだったけどさ、なんでこの世界のさ、師匠たちはみんな最悪の置き土産してくんだろうな。なんだこれ、自宅がなんかおかしいこと。え、入れるの。いや、いいのか今の。ドアなんかぶっ壊れてたけど。ん、インキーしてたらランディー家の鍵手。じゃあこの辺繋がってんだな、前作と。なるほど、インキーしたもんなお前な。あ、ってことは鍵手に入ったから。あ、でも関係なくねえか、もう鍵、もはや鍵とかどうでもいい。あ、でもさ、中入れるってことはさ、ここ調べたらなんかアイテムとかあったり。おーし、やっぱりそうだろうなと思ったわ。絶化ポイントってところで何、1ポイント溜まったけど。あ、でも、あ、上足だった必殺技よりも地に足のついた基礎、完璧な基礎は生半可な技に勝るのだ。めちゃくちゃいいこと書いてあるね。他絶化ポイントはこれしかないのか。絶化ポイント貯めてきゃいいのかな、とりあえずな。まあ、項目が用意されてるってことはそういうことでいいんだよな。ここ入れたりはしないと。この辺もじゃあ一応全部調べといた方がいいかな。絶化ポイントがどこにあるかわかんねえしや。魔王一緒に出し行こうとか言われたって俺は絶対に行かねえからな。魔王はこの村の西にある元魔王城にいるらしいが、行くなら一人で行ってくれよな。あ、でもあの技は絶対に使わないな。結局一緒じゃねえかよ。絶化ポイント、あ、話しててもあれなんだな、増えてくんだな。お前またあれだな、前作と一緒で。あ、ランディ兄ちゃん、必殺技の中には強いのとか弱いのとかいっぱいあるんでしょ。すごい。あ、でもあの技使っちゃダメなんだからね、約束だよ。あ、みんなからダメだからなって言われるために絶化ポイントが溜まっていく。あ、ここに、あれ、代わりにこっちがいなくなってる。なんか前作とちょっと変わってんね、やっぱね、配置が。ビキャの主人なら逮捕されたぞ。あ、そっかそっか。されるべくしてされたな。何をしやがって。まず一つはパチモン販売罪。ここで売ってた武器のほとんどが名ばかりの大草で、性能はゴミ以下のパチモンだったようだ。まあでもそのおかげで俺はな。もう一つは異世界から不法に仕入れた未知の物質で作られた武器を販売していた罪だ。あ、こっちの方か。一体どんなルートで仕入れたのやら。そして幼女のプロバイダー。これな。あとシンプルにローリコン罪だ。全くお前もあんな大人にならないようにくれぐれも気をつけるんだな。そろそろとあの技は絶対に使うなよ。でもさ、あのプロバイド売った俺もさ、ある意味同罪だと思うんだけどな。の、絶化ポイント。でもこの辺ちゃんと調べないと。おい、絶化ポイントめちゃくちゃあるぞここ。やべえ、宝の山だ。宝の山なのかどうか知らねえけどさ、てか絶化ポイント貯めるといいのか。本当に貯めちゃダメじゃねえだろうな、まさか俺逆なことしてないだろうな。怖いんだけど。あ、知りたい知りたい。めちゃくちゃタイムリーじゃねえか。それちょうど知りたかったんだ。知りたいです。そうか、知りたいか。教えてやるとは言ってないがね。Yeah!
そうが。どちらとも言えない選ぶとどうだ。ふう、なかなかいい返答だな。いいだろ、教えてやる。絶化ポイントとは絶対に使うようなポイントの略で、まあ、それは知ってる。戦闘中に必殺技コマンドを使用すると何らかの技がランダムで発動するが、当然運が悪ければ例の使ってはいけない奥義を発動してしまうこともある。だがこの絶化ポイントがあれば例の奥義が発動する確率を抑えることができる。ポイントが高ければ高いほど発動率は低くなり、低ければ低いほど発動率が高くなるという何とも便利なポイントなのだ。まあ何せお前はゴミみたいな通常攻撃でちまちまやるか、例の奥義でビクビクしながら必殺技ガチャ引くか、すでに判断しながら戦わなきゃいけないってことだ。ってことで絶対使うなよな。なるほど、絶化ポイントめっちゃ重要じゃねえか。そうなってくるとこいつ話しかけたっけ。話しとこうか。村の南東にそびえ立つ怪しげな塔、あそこから異世界幻想ワールドに通じてるとかいう世界がある。あそこに行けば何かいい棒が見つかるかもしれんな。だが同時で何が待ち構えてるか俺にもわからん。くれぐれもあれは使うんじゃねえぞ。これさ、現世に戻ってさ、なんかまたあれなんだっけ、プラスチックかなんかでできた剣手に入れて、それでなんか使うとかそういう話か。あなたの技ランダムとはいえ MP はしっかり消費するから気をつけないといけませんね。 MP もそうですが、あの技を使わないようにも気をつけてくださいよ。絶化ポイントアップと。さあ絶化ポイントだいぶ溜まってきたんじゃない。今何ポイント。9ポイントね。でこのポイントがさ、9が高いのか低いのか全然わかんねえな。基準がわかんないからさ、まあ一応この辺も調べてと。ほらあるね、ちゃんと調べないといけないな今回は。ちょっと探索ポイントが多いんじゃない前回と比べて。前回はさ、ただ話しかけるだけだったもんな。あ、最強の技など存在しない。それぞれに得て増えてがあり、状況に応じて使い分けることこそ肝心なのだ。なるほどね。なんか師匠の言ってる言葉はすげえなんかためになること言ってんだけど、だから死に際にさ、あの技さえ教えてくれなければすごくいいあれだったんじゃないのか。師匠だったんじゃねえのか。でこのダダピロ言えばさ、一応全部調べないとどこに絶化ポイントがあるか。小手先の技術よりも読みを重視せよ。いやでも技術もまだ大事だし、まああれだ、どっちも重要なのである。ちょっと投げやりになってきたね。まあでも大事なこと言ってんな一応な。そしたら真ん中行ってみるか。ここ誰の家だっけ。あ、町長の家だ確か。前作そうだったよな。でここの町長がクソみたいなもの持ってんだよな。絶化ポイント、さらに、はあ、また相変わらず持ってんだ。こいつ全然懲りてねえじゃねえかよ。おい、ラニー君か、絶化ポイントは至る所に転がっているようじゃから、あちこち調べてみるといい。絶化ポイントとは一体物質とか概念なのかわしもようわからん。だがいつも言っとるように、あの技は決して使ってはならんぞ。お前も所持すんなよもう。人にさ、こうしちゃいけねえぞとか言う前にさ、お前も所持しちゃいけないもん所持すんなよ。またなんかさ、犯罪に魔王が復活とかなんか物騒ね。まああんたは主人公なんだし責任持って倒しに行って。お前が責任持って。あでも魔王いくら強いからといってあの技は使っちゃダメなんだからね。絶化ポイントアップと。ここ入れない感じか。じゃあ下の方行ってみようか。あーまたいるねあいつね。俺だけは言わないから安心してくれよなって言っときながら。お、絶化ポイントいいね。やらに行く。みなしゃー、また同じこと言ってる。ほんといい加減うんざりしちゃうよねみんなさ。この村の中で言わないのは僕ぐらいさ。今回は嘘じゃないよ、信じていいからね。信じるわけねえだろバカ野郎。どうせ来るだろ。ほら来た。やらに行く。あれあれ、信じていいの、本当に信じていいのか今回は。え、信じていいんだ。それはそれでなんかやだな。一見重要性に見せかけて実は何の役にも立たない要素もたくさんあるから、くれぐれも注意したまえ。あとその、あの技は絶対に使わないようにしてくれないか。絶化ポイントアップと。さあ宿屋に、あ、宿屋入れたっけ前回。入れなかったような気がするな、ここな。なんか前回では行けなかったところも増えてるような気がするね。飛び道具の真のメリットは離れた相手を攻撃できることではない。相手の動きを制限し戦いを有利に進めるために打つべし。なんかさ、これがチュートリアルってことなのかな。ってことは戦闘システム今回はちゃんとしたやつがある感じ。でもさ、その割にはステータス、あのスキルとかがさないんだよな。ランが本当に大丈夫なのかな。一泊55ドル、え、お金あったっけ。じゃあ何しに来たんですか、ごめん。あ、やっぱお金ねえや。本当何しに来たんだろうな、ごめんな。俺なんか朝だけ朝絶化ポイントを取りに来ただけだ。占ってやろうか、占ってくれ。どの未来を占ってやろうか。またこの感じか。これさ、前回では気づかなかったけど、なんかそれぞれのなんかエンディングのヒントくれてんだよね。で今回はこの未来が4つあるってことは4つエンディングがあるってことなんだよな。だから1個ずつ見ていくと見えるぞ、お前の運命が。お前が例の奥義を使って世界があれなことになる、そんな未来だ。だつまりこれは使ったエンド、要するにエンド1に行こうと思ったら超必殺技使えばいいってことだ。バコンウェイセーブ取っておくんだな。そうだな。で2の未来はエンディング2ってことだな。お前の言ってしないところで奥義がなんかあれしてどうにかなる。もう何も言ってねえじゃねえかよ。わかんねえ。あ、規定列な行動しない限り一度はこの未来にたどり着くだろうということは、だいたい普通にやってれば2の未来行くんだ。で3の未来が見えるぞ、お前の未来が。お前が例の奥義を発動しても助かってなんかあれなことになる。あーなるほど。で4がお前が例の奥義を使わずに無事に世界ですか。あーなるほどね。はいはいはい。今のはあくまでうさんくさい俺の占いの結果でしかない。絶対に使うなよ。
節化ポイントがアップと。てか、こまめにセーブしよっか、じゃあ。で、こいつにも話しかけてと。あ、ランディさん、こんにちは。以前からずっとお伝えしようと思ってたことがあるんですが、その、あの技、絶対に使用しないでくださいね。キャー、私、ついに行っちゃったわ。恥ずかしい。節化ポイントがアップ。そしてガキと。イェーイ、絶対使うでよ。節化ポイントアップ。あ、ここもいけるようになってる。なんか前はさ、飲んだくらのジジイが、今回は普通に戦闘があるからね。あ、やっぱそうなんだ。こいつ、名前設定し忘れてるだろ、作者。準備をバッタリしておくのはいい心がけだ。さあ、たくさん買っていきな。でもお金ないんだよな。あ、なんかあるよ。はあ、絶化ポイントが1減少する。絶化調整薬、そんなあるんだね。なるほど。あ、これなんだ。絶化ポイントをゼロにする。逆にこっちは1増加か。なんかいろいろあるんだな今回はな。蘇生薬と MP 回復と HP 回復は、そういうのも普通にあるんだ。あ、私はこういう名前なんだよ。なんか文句あるのかい。それはそうと、あの技は絶対に使うんじゃないよ。あとこの辺も調べておこうか。多分あるだろう。あは、200ゴールド。あれ、絶化ポイント、いいの？これやってること万引きなんだけど。まあいっか。まあ作者が用意してくれたんだからな。そうなってくると一応全部な、こまめに調べておいた方がいいよな。この辺とかも全部調べてと。そして最も重要なのは、これらの情報はこのゲームの攻略には全く役に立たないということである。結局手の込んだボケじゃねえかよ、クソが。チュートリアルかと思ったら全然関係なかったわ。そしたら、まあ外出てみるか。あ、こいつは仲間いないんですか。そうですか。仲間がいないからといってあの技は使わないでくださいよ。こいつ名前が仲間外し屋だって。仲間ができた時にこいつに話しかけると仲間を外すことができる。なんかそれも使うことがあるのかな今後。とりあえずセーブしといて。もう23ポイントだよ、絶化ポイント。これ貯めすぎちゃったからいいかな。あ、いるね、相変わらず。あいつに話しかけると魔王城ぶっ飛ぶからな。あ、そっかそっか、あるんだ。え、絶対使うなよ。あ、分かったけど、え、僕が嘘ついたか。あー、なるほど、この村人が敵なんだ。そんなことないよ、横戻しごらん。何？あはそうだったな、言ってたね、お前ね。ね、嘘はついてないでしょ。まあ、そういうことから本当に使わないでね。あ、逃げてった。え、絶化ポイントがアップ。あ、今回戦闘ってそういう感じなの。え、ってことはまたあいつが、あ、違う、あ、普通に敵だ。なんかわかんねえな。ひさざざ使ってみる。どうだ。あ、フラッシュブレード忍法長。500円ダメージ、結構いい技だったな普通にな。これで絶化ポイント、あ、いや絶化ポイントが高いから、あのまともな技が出たんだ。で、逆に低いと超ひさざざが出ちゃうからやべえってことだ。いやだからさ、これさ、毎回さ、それやめとけやめとけ、逃げとけ逃げとけ。だからあんま戦闘しない方がいいよな。だって下手にリスクを背負うとさ、あの、もしさ、なんか低確率でその出ちゃったら、もし逃げよう逃げよう、出ちゃったら終わりだもんな。あ、ここ行ってたところで、あの現世につながる塔、まずはじゃあこれ行ってみるか。謎の塔1階、鍵かかってたわ。え、ランディー家の鍵。いや意味、入っちゃった。お前ど、ダメだ、思考が追いつかない。なんか扉やばいけど、あ、そっか、現世につながってるからな。そっか、文明のあれが全然違うもんな。天使のシール、なんか名前がちょっとやだね、シールって。あ、宝箱あるよ。魔獣の肉を手に入れた。魔獣の肉が確か HP 回復で、天使のシールが MP。 うわ、やべ、強そう。逃げれるか。やべ、これ勝てる。54ダメージ、あ、一応勝てるね。なるほど、すげえ敵が一気に強くなったりはしてないのか。だからどんどん塔のさ、上部いけるけど、あのさ、なんか現代チックな扉の先に行くべきだったのかな、先に。てかもうすでになんか現代チックになってきてるけど、もうさっきまでの感じじゃないよね、明らかに。バイタル飲料、え、もうそろそろ現世に行った。あー、現世行ってるわ、これこれブルースリーみたいなの現れたもんだって。なんかでもすげえちっちゃかったな。なんかサイズ感がキープアウト、英語まで飛び出してきたもんね。ほら、もう完璧に現世じゃないかよこれ。扉開かない、なんかカードキーダメだ、もうなんか世界観がやばい、現代に行っちゃってるよ。なるほど、じゃあカードキーを今からさ、ゲンスワールドついちゃったよ。ハロルド君なんでいんの。ハロルドトランプ元大統領がいるけど、ん、お前もあっちの世界から来たんか。あんなところからこの世界に通じてるとは驚きだよな。通貨、こっちの世界はなんかすごい技術でどんな通貨でも対応できるらしいから問題ないぜ。あー、なるほどな、ウェブマネー的な話か。おー、なんかいろいろ変わるよ。買っといた方がいいのかな。やめとくか、お金そんなないしな。あ、ここだからコンビニみたいな話。あ、そういうことだね。イートインもある。あ、このおでんうめ全然空いてるのに隣に座ってくるやつなんなんお前ら友達じゃなかったんだ、しょせあ、売却できるよ。え、なんかさ、魔獣の肉とか売ったらこいつらびっくりするだろう。なんすかこれみたいなさ、生肉を木にボンって出してもさ、服毒薬一周して味方を戦闘不能にすることができる劇薬なんでこんなものが必要になる。え、エクスカリバー、あ、エクスリカバリーか、なるほどね、シャッシャーくっ
そうか、まあでもな、あれだな、あのバイトなんてこんなもんだからな。そしたら異世界フリーパスってのがあれば異世界とこっちの世界はスムーズに行き来できるようになるらしいわ。工事現場のシャッターのところからどうとかって聞いたけど、一体何の話なんでしょうね。さっきそこから俺が来たんだけどね。そしたらなんか広いね、すげえ。あ、ここ工事現場じゃねえか。勝手に入っていいのかな。なんかいろいろ調べれそうだけど、意外と何もない。あ、お金落ちてる。ね、ダメじゃないか、なんかそんなお金拾ったらさ、現代だと多分普通にさ、あれだよ、捕まっちゃうよ。おい、誰かのお金だよそれ多分。まあいいか。バレなきゃいいんだよな。バレなきゃいいのは現代でも昔でも一緒だ。法律でガチガチになってるとはいえ、バレなきゃいいよ。おーし、また220ゴールド。そしてこの金を使ってここでバニーに。ここ未成年立ち入り禁止。あ、未成年なんだこいつ。まあ確かにちょっとおぼこいか。まだお前は韓国に行ったことがあるか。何でもこっちで悪さしたやつも異世界で悪さしたやつも一括で管理されてるらしいぜ。あ、そういうあの異世界っていう概念もう受け入れられてる感じなんだねこの世界では、ね、自販機ありすぎだよな。全部律儀に調べてるけど全部一緒だわ。今日はホリデーなので会社にはあまり人がいませんよ。なんか部外者が入ってるようですが、まあ会社のセキュリティなんてあてないようなものですしね。ここ会社だったんだね。なるほど。まあ一応調べとくか。なんかいろいろありそう。あ、なんか光ってるよ。異世界フリーパスゲットしたんだけど、なんでこんなとこに置いてあるんだ。あ、普通にエレベーターも生きてるんだ。男子トイレ、女子トイレ。まあ話しかけてみる。全然空いてない。トライできるやつ。またか。しかも入り口からわざわざ遠いところ。やっぱり勉強は左から3番目に限るぜ。なんかすげえこだわりだねそれね。そして女子トイレも入っちゃうかね。お前さん、この人です。やべえ、おやべえやべえ、もうサイレン早くねえか。こいつは来るの。貴様、明らかに世界観の違う服装、さては異世界人だろ。すいません、ちょっと異世界人だからこの世界の常識わかんなくて。異世界人のくせに女性用トイレに入っていいところも思ってるのか。そのけ者め、成敗してくる。え、バトルになんの。もうマジかよ。警官が現れた。戦っても勝てんのかな。相手銃持ってるけど。あ、でもこっちは必殺技持ってる。ダメだ、もう銃撃ってくるもん。え、耐えるだと。まあそうか、昔の人はあれだったんだね。全然なんか銃撃とかも耐えれたんだね。なんか、あー、めちゃめちゃ金持ってんじゃん。300ゴールドレベル2に上がったんだけど、なんかいいカモだったな。経験値稼ぎ、何度も戦える、もしかして。あ、え、あー、戦える。何度でも戦う。ここでレベリングするのかな、もしかして。ほら、来たぞ、さ、大乱闘スマッシュブルー。これ最初に開幕で使ってた技だ。結構使えるね。あー、もうレベル上がんなくなっちゃった。でも金300ゴールドくれるから結構いい金稼ぎになるよな。ここでなんかさ、お金稼ぎするのがもしかして。いやー、どうだろう。お金使うことあんのかな。戦闘でわざと負けたなんてことはめったにないと思うけど、その時は服毒薬でも飲めばいいんじゃないかな。服毒薬ならその辺の自販機でいくらでも買えるよ。これめたいな。なんかそれを使う機会があるってことだよな、こういうことを言うってことは。じゃあ買っとこうか、一応ね。服毒薬、しかもめちゃくちゃ安い。あ、もう多分これで全部いったね。あとはあれじゃね、あの警官にわざと負けたらどこに連れてかれるかぐらいじゃない。それやってみるか。ここで服毒薬を使うと、ランディが倒れた。で、この後なんだよ。成敗しちゃったぞ、サークルンだ。牢にぶち込んでやる。やっぱ行くんだ。あ、なんか牢にぶち込まれたけど、あー、やっぱ続くんだ。結構作り込まれてるな、おい。へー、天使の汁。便器から手に入るの、天使の汁。どうやって出るんだろう。鍵がかかっている。ランディの家の鍵。おい、ランディの家の鍵とんでもねえな、おい。あ、ここどこも開けれる。あ、なんか張り紙があるけど、あれ、読んでみてえな。壁を叩いて壊さないことを修理するのが大変だから、それだけ。あ、ここひび。あ、はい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 。待ってよ、でもさ、その前にさ、いろいろ調べてみたいから、セーブだ。一回セーブして、こいつも開けてやろうか。これあれだろ、ランディの家の鍵多分マスターキーだからだよな。なぜ開く。ここにも天使のシールはないのか。お、お前ランディじゃないか。武器屋の主人だ。お前現代で捕まってたんだ。こんなところだと奇遇だな。どうやってここ来て、どうやって牢を開けたか分かんねえが、とにかく助かったぜ。見張りが鉄壁すぎてとてもじゃないか、出られねえって。キキキ、セメント場が無理なら裏から行きまでよ。俺の見立てでは、どうもこの隣の部屋の壁の奥が空洞になっているんだ。壁のひびをぶったたけば穴が開いて、隠し通路が出てきて、そこから地上のマンホールのところに出られるってわけよ。中で武器を入れてきた俺の考えているんだ。間違いねえ。さあ、厄介な見張りが来る前にさっさとずらかろうぜ。仲間になっちゃったんだけど、もう最悪だな、こんな犯罪者と一緒にさ。もうやめてくれよ、こんな性犯罪者。あ、なんかこっちも入れるよ。あれは関係ないのかな。あ、違うか、これただの模様か。あ、そうだよな、ここも穴開けれるかと思ったけど、天使の汁はなしと。じゃあこっちの奥も行ってみるか。なんかそろそろさ、行き過ぎて捕まったりしねえかな。あ、いるわ。
あ、でもこいつらも蹴散らすか。なんでそんな洗濯機いっぱいあんの。あ、これ普通に調べれるじゃん。あれ500ゴールドで入ったよ。おいおい、いっぱいアイテム出会えるんだけど。超強力エナジーだって。話しかけたら戦いになるよな。やはりといっても、戦いになんねえの。頑丈な俺と優秀な見張り、脱獄だとマジあれんから暇ろろだ。ん、お前どっかで見たような。まあいい、俺は昼の続きをするぞ。現代の闇を見ました。貴様そこで何をやってる。おい、部下の方がしっかり仕事してんじゃねえかよ。牢にぶち込み直してやる。あ、戦闘にすらならないんだ。ああ、そういうことね。またここも。でもさ、俺マスターキー持ってるから意味ねえんだよな。はい、脱獄と。まあこれも何かのよしみだ。お前も連れてってやるよ。しょうがねえな。まあこんなやつ世にもう出しちゃいけないはずなんだけどな、本来はな。まあまあまあ、お前も解消しと。あ、やべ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 。貴様これ何やってる。どうやってここに来た。ああ、そんななんか現代的な、まさかセンサーだったとはな。まあでも、ちょろすぎだろうがよ。